こんにちは、辻の子です。黒歴史シリーズ第2回はバッチトレイルセンターの一番最初の動画、約4年後の僕が突っ込んでいきたいと思います。こんにちは。挨拶がいきなりチャラすぎる。まあでもこれバイト君の真似。どうも辻の子です。今日はですね、任天堂 3DS で新しく始まったバッチトレイルを紹介したいと思います。バッチトレイルセンターだからセンター忘れないでね。ウサギちゃんが案内してくれてます。よし行こう。スターの横にします。まず、あ、うわ効果音までついてる。スターゲットですねだ、あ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 嘘でしょ。でもこれさ、マリオは取れたよね、多分ね。あ、待って、あ、嘘今の取れる、あ、取れたんじゃない、取れた。この時から僕は全く成長していないこれなかなか取らせてくんないね。ラストス、これでもマリオは取れたでしょ。これ最悪マリオは取れたね。あ、やばい、行き過ぎた、行き過ぎたあ、5プレイやってゲットできたの最初のスターだけ。ど下手くそだった。これリアルなお金絡んでたら結構モヤモヤしますね、これね。さっきはタダで遊べたけど5プレイ90円で遊べるっす。毎回90円。そうっす、遊ぶために90円っす。クレーンゲームと同じで毎回お金を使って遊ぶ仕組みっす。タダにならない？うわぁ、さすがにタダにしたらね、お店が潰れちゃうっす。仮想空間なのね。それとリアルな話、自分のバイト代もお客さんのリアルな90円から出るっすあ、そうですかあれ、自分今やばい顔になってるっすか。めちゃめちゃね、もう目がお金になってるよね。いいんじゃないこれ。あ、あタヌキ掴んで、掴んで掴んで、よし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 、美味しい。これこれ当たりきたでしょ。キャラ2個、キャラ2個取ったよ。あ、当たった1個。どうだろう、ちょっと1回やってみよう、1回やってみよう。やります、しずえさんを狙って。フクロウとしずえさんのあのアイコンの間に入れば多分入る。来い来い。ああ、嘘、そこで止まんの。おお、お願い。あ、やっぱ、あ、やっぱりうわ、これめっちゃ一手でやめちゃったね。諦め早すぎる。もやもやするわ。ちょい、これね、マリオを狙っていきます。あの真ん中のね、マリオソフト欲しいんでいきます。来い、いいんじゃない、あ、いいんじゃない、いいんじゃない、来い、落ちろ、よしよし、ダブルゲットやりました。いきます、ファイアマリオ狙い。やっぱり安心して、3年後の僕も同じ間違いやってるから。やっぱりファイアマリオのファイアだけ取るお疲れした。無料プレイどうだったっすか。もっと遊びたいよ。お、いいっすね。じゃあ続けておしゃれプレイいっちゃうっすか。まあね、僕ちょっとお金全くリアルマネーね、これリンクさせてないんで、お金今ない状態です。ない状態でお金入れちゃうとどうなるかな。お客さん最高。それじゃあ続きをレッツプレイス。このデータを購入するには残高が不足していますまさにゲド。これで残高の追加して、まあ、お金リアルマネー入れたらできるってことですね。あれ、遊ばないですか。もう超がっかりした顔、このウサギさんの。お、遊んでくれですかいや、もう、ま、間違えてボタン押しちゃったよ。はいということでね、バッチキャッチャーの紹介でした。なかなかね、最初やってみると面白いですよ。
まあ、お金入れるのは、まあ、自己責任で、一度はねやってみたらいいんじゃないでしょうか。ということでバッチキャッチャーの紹介でした。それじゃあ土の子でした。この時の僕はまだ知らない、このバッチトレイルセンターというゲームに10万円以上のお金をつぎ込んだことを。